أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Abu Bakr Siddiq no genkyuu ga suzuite ori, koreni okeru se yogensha no shi no chokugo no gizensha tachi to no tatakai ni genkyuu sarete imashita. そしてこれに関して、ハズラト・ハリド・ビン・ワリードとムセルマ・カザーブとの戦争に言及されました。この点で、イスラム教徒の様々なグループの指揮者たちの勇気について語られていました。前に語られたように、ハズラト・サビット・ビン・ケースはアンサーの旗を持っており、そしてハズラト・ゼッド・ビン・カッターブはモハジェリンの旗を持っていました。ハズラト・ゼッド・ビン・カッターブは人々にこう言いました。人々よ、しっかりと立ち、敵を攻撃し、前進してください。それからこう言いました。アッラーに誓って言います。私はアッラーが彼らに敗北を与えるまで離さないだろう。または私がアッラーに会い、議論を持って彼と話すだろうと。それから彼も殉教になりました。ハズラト・ザヤド・ビン・カッターブについて次のように述べられています。つまり彼はハズラト・ウマル・ビン・カッターブの異母兄弟であり、古代イスラム教徒であり、つまりイスラム教への初期の改宗者の一人です。バドルの戦いとその後の遠征に参加しました。聖預言者は移住の後に彼とマーン・ビン・アディ・アンサリとの間に兄弟関係を確立しました。そして彼らは両方ともヤママの戦いで殉教しました。ハズラト・ハリドがヤママの戦いで軍隊を組織したとき、彼はハズラト・ザイド・ビン・カッターブをその一部の指揮官にし、そしてまた同様に戦争の間、モハジェリンの旗も彼の手にありました。彼は旗を持って前進し続け、非常に大胆に戦いました。したがって彼が殉教したとき、旗は落ちました。サリム・モラ・アビ・ホゼファが旗を持ちました。その戦いでゼイドはムセルマの片腕となっていた人及びもう一人の勇敢な騎手であるラジャール・ビン・ウンフォワを殺しました。そして彼を殉教したのはマリアム・ハナフィと呼ばれる人でした。その後彼はイスラム教徒になりました。かつてハズラト・ウマルは彼にあなたが私の兄弟を殺したのだと言いました。そこで彼はこう答えました。アミル・モメニンよ、神が私の手でゼッドに名誉を与え、彼の手で私に屈辱を与えませんでした。言い換えれば、彼は殉教者の死を受けました。そしてその時に私が彼の手で殺されたならば、私は屈辱的な死を受けただろうが、今私はイスラム教を受け入れる機会を得たのです。ハズラト・ウマル・ビン・カッターブの息子であるハズラト・アブドゥッラ・ビン・ウマルもヤママの戦いに参加しました。彼がメディナに戻ってきたとき、ハズラト・ウマルは殉教になった自分の兄弟の悲しみで彼にこう言いました。あなたの叔父であるザイドが殉教したのになぜあなたは戻ってきたのですか？そしてなぜあなたは自分の顔を私から隠さなかったのですかと、ハズラト・ザイドの殺害のニュースがハズラト・ウマルに届いたとき彼はこう言いました。彼は2つの善行において私を追い越したのです。これは前にも言及されたことがあります。つまり、
彼は私に先んじてイスラム教を受け入れ、そして私に先んじて殉教したと。ハズラト・カリッドがマリック・ビン・ノベラを殺したとき、彼の兄弟のムタンメン・ビン・ノベラは自分の兄弟の殺害について詩を書きました。彼は兄弟をとても愛し、彼の別れを大いに嘆いたり、詩を書いたりしていました。かつて彼がハズラト・ウマルに会ったとき、彼は兄弟についての愛歌をハズラト・ウマルに唱えた。ハズラト・ウマルは彼にこう言いました。もし私が詩を書くことができたならば、私もあなたのように自分の兄弟のザヤドのために詩を書いたはずだと。そこでモタメンはこう申し上げました。もし私の兄弟の死があなたの兄弟のと同じようであり、つまり殉教したならば、私は自分の兄弟を決して悲しまなかっただろうと。ハズラト・ウマルはこう言いました。あなたが私の兄弟への愛との気持ちを表した美しい方法は、他の誰もがそれをできなかったのだと。ハズラト・ウマルは、そよ風が吹くとゼットの思い出が頭に浮かぶと言っていました。とにかく戦争に言及されています。ムセルマ・カザーブは依然として不動であり、不信者たちの戦いの中心になっていました。ハズラト・カリドはムセルマンが殺されない限り戦争は終わらないだろうと分析しました。なぜならば、バヌ・ハニファの誰かが殺された場合、彼らすなわちムセルマンの仲間たちに影響を及ぼさないからです。したがって、ハズラト・カリドは一人で彼らの前に出てきて、一人ずつに個々別々に戦うために叫びかけ、自分のモットーのスローガンを掲げました。イスラム教のモットーは、ヤー・ムハンマダでした。したがって、戦うために出てきた人は誰でも、ハズラト・カリドは彼を殺しました。それから、イスラム教徒は大きな熱意を持って戦いました。ハズラト・カリドがムセルマンに戦うために声をかけたので、彼はそれを受け入れました。それからハズラト・カリドは彼の望み通りにいくつかの提案を提示しました。その後、ハズラト・カリドが彼を攻撃したとき、彼は逃げ出し、彼の仲間たちも逃げました。そこでハズラト・カリドは人々に、つまりイスラム教徒に向かって、用心せよ。現時点で不注意にならず、誰もが逃げられないように前進してくださいと言いました。その後、イスラム教徒は彼らを攻撃しました。経験なるサハバはこの戦いで比類のない極端な忍耐と不動を示し、絶えず敵に向かって前進し続けました。したがって、神は敵に対して彼らに勝利を与え、そして不信者たちは背を向けて逃げ去りました。イスラム教徒は彼らを追いかけて殺し、彼らの首に剣を振るい続けました。したがって、彼らがある庭に避難することを余儀なくされました。バヌ・ハニファの主張の一人であるモフカンビンとフェルは逃げながら人々に向かって、人々よ、この庭に入ってくださいと言いました。それは周囲に壁のある非常に大きな庭でした。モフカンビンとフェルはバヌ・ハニファを追求していたイスラム教徒との戦いを始めました。この庭園は戦場に近く、ムセルマンが所有したものでした。ムセルマンがラハマヌル・ジャママと呼ばれていたように、この庭園はハディカトル・ラハマンと呼ばれていたが、この戦いの間、この庭園の中で敵の多くの人が殺されたため、この庭園はハディカトル・モート、つまり死の庭園とも呼ばれるようになりました。ムセルマン・カザーブの仲間たちと一緒にこの庭の中に入りました。ハズラト・アブドゥラハマン・ビン・アブバカルはバヌ・ハニファの主張の一人がスピーチをしているのを見て、彼に矢を放ち、彼を殺しました。バヌ・ハニファは庭のドアを閉め、サハバが四方から庭を包囲していました。イスラム教徒はこの庭の中に入る場所を探し始めましたが、それは要塞のような庭でした。探索したにもかかわらず、その中に入れる場所が見つかりませんでした。結局のところ、ハズラト・アナス・ビン・マレクの兄弟であり、オホドとホリの戦いに聖預言者と一緒に参加し、非常に勇敢なものであったハズラト・バラー・ビン・マリクはこう言いました。イスラム教徒よ、私を持ち上げて庭に投げ込む唯一の方法しかなく、私が入ってドアを開けると提案しましたが、
イスラム教徒は彼らの優位の仲間の一人が何千もの敵の中で自分の命を失うことに同意し得ませんでした。彼らはそうすることを拒否したが、ハズラト・バラー・ビン・マリクは主張し始め、あなたが私を壁の内側に向けて庭に投げ込むことを私はアッラーにかけてあなたたちに頼むと言いました。結局、イスラム教徒は彼を庭の壁に持ち上げることを余儀なくされました。ハズラト・バラー・ビン・マリクが壁を登って多数の敵を見ると、彼は一瞬立ち止まりましたが、その後、彼はアッラーの名を唱えて庭の門の前に飛び降り、敵と戦ったり殺したりしながら門に向かって動き始めました。ついに彼は何とかドアにたどり着き、庭のドアを開けました。イスラム教徒はドアが開くのを外で待っていました。ドアが開かれるとすぐに彼らは庭に入り、敵を殺し始めました。バヌ・ハニファはイスラム教徒の前から逃げ始めたが、彼らは庭から出ることができませんでした。その結果、何千もの人々がイスラム教徒によって殺されました。別の伝説によれば、ハズラト・バラー・ビン・マリクだけでなく、他の多くのイスラム教徒も壁を飛び越えてドアの方に向かっていったと述べられています。イスラム教徒は廃墟者たちと戦いながらムサルマン・カザーブに到着しました。彼は灰色のラクダのように壁の割れ目に立っていて、自分を救うために壁を登りたかったので怒り狂っていました。オハドの戦いでハズラト・ハムザを殉教したワシビン・ハラブがムサルマンに向かって進み、彼はハズラト・ハムザを殉教した同じ槍をムサルマンに向けて投げました。それは彼に当たり反対側に突き刺さった。それからアブドジャナ・セマーク・ビン・ハラシャが急いで彼に向かって進み、剣で彼を撃ったので彼は地面に倒れました。要塞の中からある女性が声をかけ、悲しいことに黒人の奴隷がきれいな人々のアミールを殺したと言いました。ムサルマン・カザーブを地獄に送ったのは誰ですかについて、バラドリはバヌ・アミールの部族によれば、彼らの部族の一人であるヘダーシュ・ビン・バシールによって殺されたと述べています。別の伝説によれば、アンサーのハズラト族のアブドゥラ・ビン・ザイドが殺したと述べられています。ハズラト・アブドゥジャナが彼を殺したという人々もいます。モアビヤ・ビン・アブ・スフィアンは自分が彼を殺したと言っていました。一部の人々によれば、これらのすべての人が彼の殺害に関与した可能性があると述べられています。タバリを含むいくつかの本では、ムサルマンが一人のアンサーの人とワシーの両者によって共同で殺されたことが知られています。ワシー・ビン・ハラブ自身はムサルマンを殺害した事件について次のように語っています。オホドの戦いでハズラト・ハムザを殉教した後、人々が戻った時、私も彼らと一緒に戻り、そして私はメッカに泊まりました。したがって聖預言者がメッカを征服し、イスラム教がそこに広がった時、私はタイフに逃げました。人々は聖預言者に施設を送りました。そして私は聖なる彼が施設に反対しないと言われました。彼、つまりワシは語ります。私も彼らと一緒に出かけました。したがって私は聖預言者のもとに到達しました。聖なる彼は私を見たとき、あなたはワシですかと言いました。私ははいと答えました。彼は座ってあなたがハムザをどのように殺したかを詳しく私に教えてくださいと言いました。したがって私は聖なる彼に詳しく話しました。私が話を終えると、聖なる彼はあなたが私の前に来ないことは可能ですかと言いました。ワシは言います。私はそこから出ました。それから聖預言者が亡くなり、ムサルマ・カザーブが反逆したとき、私は自分が必ずムサルマに行き、彼を殺してハズラト・ハムザを殺したことを償うことができるようにすると言いました。とにかく彼は言います。私もこの戦争で人々と一緒に出かけました。それから次に彼がどのような状態にあったかについてこう語ります。
つまり、私は壁の割れ目に人が立っているのを見ました。彼は小麦色のラクダのように見えていて、髪の毛が乱れていました。私は彼を槍で撃ち、彼の胸の真ん中を刺したので、それは彼の肩の間から突き出ました。とにかく彼は語ります。その後、アンサーの一人が彼に向かって跳躍し、彼の頭蓋骨を剣で撃ちました。伝説者であるサルマン・ビン・ヤサーは、ハズラト・アブドゥッラ・ビン・ウマルが次のように語っているのを聞きました。ムセルマが殺された時、彼の家の屋根にいた少女は、アミル・モメニン、つまりムセルマが黒人の奴隷によって殺されたと言いました。これがブハリの伝説です。ワシはこう語っています。私たち二人、つまりアンサー人であるサハビ、とハズラトワシのうちの誰がムセルマを殺したかをアッラーが最もよく知りたもうが、もし私が彼を殺したとしたら、聖預言者の次に最高の人、すなわちハズラトハムザの殺害を犯したのも私であり、そして最悪の人を殺したのも私であると。サヒブカリの伝説で、聖預言者がワシに向かって、あなたが私の前に来ないことは可能ですかと言ったことの解説において、ハズラト・サイヤド・ゼヌル・アビディン・ワリウッラ・シャーさんは次のように述べています。つまり、ワシに起こった変化は、彼の誠実さを示しています。彼は何らかの形で自分の過ちを償うことを望んでいました。したがって、彼はヤママの恐ろしい戦いで自分のこの願いを叶えることができました。伝説者のシャーさんは次のように述べています。ハルタスタティオアントガイエバワジハカアンニ、すなわちあなたが私の前に来ないことは可能ですかという聖預言者の言葉は非常に高い道徳を反映しています。彼はわしにできれば私の前に来ないようにという願いを表明しました。この口調と言い方は独裁的なものではなく単眼的な口調であり、聖なる彼が心に抱いていたハズラト・ハムザへの愛と尊敬を示しています。復讐心を持った人は復讐することで心を冷やすことができたかもしれませんが、聖なる彼は許しを持って扱い、ハズラト・ハムザの痛みを伴う殉教の思い出が彼の心を傷つけないように、彼が聖なる彼の前に来ないことだけを望みました。イスラム教徒の勇気と大胆さに言及されているヤママのこの戦いの詳細は別の箇所で次のように述べられています。つまり、双方のグループの間に激しい戦いがあり、したがって両方のグループの多くの人々が殺され、負傷されました。マリク・ビン・オスは殉教した最初のイスラム教徒でした。イスラム教徒の中では数多くの聖クランの暗記者も殉教しました。両軍の間に激しい戦いが起こりました。したがって、イスラム教徒はムセルマの軍隊の中に入り混じり、そしてムセルマの軍隊はイスラム教徒の軍隊に入り混じった。イスラム教徒が撤退したとき、それらの人々はモジャーに到達できるように前進していました。サリム・モラ・アブ・フゼファは自分のふくらはぎの半分まで穴を掘りました。彼はムハジリンの旗を持っていました。そしてまた、サビットも自分のために同様の穴を掘りました。それから彼ら二人も自分の旗を自分自身にくっつけました。そして人々は四方に散らばっていました。つまり、彼らは穴を掘り、自分たちでその中に立って、それぞれの旗を自分の体にくっつけました。そのうちサリムとサビトがそれぞれの旗と一緒に堅固になっていました。したがってサリムが殉教しました。そしてまたアブ・フゼファも殉教しました。ハズラト・アブ・フゼファの頭はサリムの足元にあり、そしてサリムの頭はハズラト・アブ・フゼファの足元にありました。サリムが殉教したとき、旗はしばらくそのまま置いてありました。それからバダルに参加したサハビであるヤジード・ビン・ケースが前に進んで旗を持ち上げた。したがって彼も殉教しました。それから
ハカンビン・サイード・ビン・アースがその旗を持ち、それを保護するために一日中戦い続けたが、彼も殉教しました。ワハシは語ります。激しい戦いがありました。イスラム教徒は3回交代したが、4回目はイスラム教徒が返し技で攻撃し、彼らは足元が堅固になり、剣の前に堅固になって対峙しました。バヌハニファとそれらの人々の剣はお互いにぶつかっていました。したがって私はそれらの中から火の粉が出るのを見ました。そしてそれらの鐘のような音を聞きました。全能のアッラーは私たちに自らの助けを下し、そして神はバニハニファに敗北を与え、アッラーはムセルマを殺害させました。彼は言います。その日、私は剣を上手に振るったので、私の手に持っていた剣はその取っ手まで血で覆われていました。ハズラト・イブネ・ウマルは語ります。私はハズラト・アンマーがある岩に登っているのを見ました。彼はこう叫んでいました。ああ、イスラム教徒のグループよ。あなたたちは天国から逃げていますか？私はアンマービン・ヤセルです。私に来てくださいと。伝説者は私が彼の耳が切られてぶら下がっているのを見ていたと語っています。アブ・ヘスマ・ナジャリは次のように語っています。ヤママの日にイスラム教徒が分散したとき、私は脇に退き、このようなシーンが私の目の前にありました。つまり、私はアブドジャナを見ていました。彼の名前はセマーク・ビン・カラシャであり、アブドジャナという国屋で知られていました。彼は聖預言者と一緒に全ての戦いに参加した有名なサハビであり、そしてオハドの戦いに聖預言者が一本の剣を手に取り、誰がこれへの剣を果たせるのかと言ったとき、アブドジャナは私がそれを果たすと言いました。聖預言者は彼にその剣を与えました。いくつかの伝説によれば、彼はその権利が何であるかと尋ね、聖なる彼はイスラム教徒を殺したり、不信者から逃げたりしてはならないことであると言ったと述べられています。ハズラト・アブドジャナはいつものように頭に赤い布を巻いて誇りを持って王兵に列の間に来て立ちました。聖預言者はこう言いました。そのような歩き方はアッラーにとって好まれていないが、この機会にはそれは悪いことではないと。彼は戦場で非常に大胆に戦い、多くの不信者を殺し、そして聖預言者を保護するために多くの傷を負いましたが、フィールドを離れませんでした。とにかく、ヤママの戦いの事件において、アブドジャナがバヌハニファのグループによって攻撃されたと述べられています。これは以前の事件、つまり聖預言者の時代の事件について語られています。今、ヤママで何が起こったかについて次のように述べられています。彼があるグループによって攻撃されたとき、彼は自分の前にも剣を振るい、自分の右にも剣を振るい、そしてまた左側にも剣を振るっていました。彼はある男を攻撃し、彼を地面に叩きつけました。そのグループが彼から離れて戻り、イスラム教徒が彼に近づくまで彼は何も話していませんでした。バヌハニファは失敗し、庭に向かって逃げました。イスラム教徒は彼らを追いかけ、彼らが庭に避難するように彼らを強制しました。それらの人々が庭の門を閉めたとき、ハズラト・アブドジャナは私が庭のドアを開けられるように私を盾の上に乗せて投げてくださいと言いました。したがってイスラム教徒はそのようにしました。そして彼は庭の中に着きました。彼はあなたたちの闘争があなたたちを私たちから救うことができないと言っていました。彼は彼らと激しく戦い、従って彼はドアを開けました。伝説者は私たちが庭の中で彼に到達した時、彼が殉教していたと語っています。別の伝説によれば、バラービン・マリクが庭に投げ込まれたと述べられているが、最初の伝説の方が正確なようです。それについての説明もあります。いずれにせよ、
残りはインシャアラ次に説明されます。現時点で私はパキスタン、特にアハマディたちのために祈ることについて言いたいと思います。一般的に状況が悪化しているが、そのような状況で彼らはアハマディたちに注意を向けるのです。反対が高まっています。彼らは古い墓を掘り起こすことさえ躊躇しませんでした。彼らは最悪の種類の人々です。アッラーが彼らを捉えますように。同様に、アルジェリアのアハマディたちのためにも祈ってください。彼らも最近苦難に遭っています。アフガニスタンのアハマディたちのためにも祈ってください。神が彼らすべてに自分の恩寵をもたらしますように。今私は亡くなった人々の数名に言及したいと思います。その後、彼らのジャナザ礼拝も指導します。それらの最初の言及は、ジャマートの宣教師であるナシーム・メヘディさんについてです。彼はモーラナ・アハマド・カーン・ナシームさんの息子でした。彼は最近96歳で亡くなりました。インナリッラヘワイナイラヘラジオン。神の恩寵によって彼はワシヤット制度に関与していました。彼は2回結婚し、最初の妻が亡くなり、他の生存者には2番目の妻および双方の妻からの2人ずつの息子と1人の娘が含まれています。彼は1976年にラブワのジャミア・アハマディアを卒業し、その後、イスラホ・イルシャード・マカミで奉仕する機会を得ました。それから83年に彼は宣教師としてスイスに派遣され、そこで奉仕することができました。84年に彼は副ワキル・タブシールとして任命されました。彼はまた数ヶ月間代理のワキル・タブシールを務めたこともあります。彼は84年12月にロンドンに来て、ロンドンでのプライベートセクレタリーを務めたこともあります。その後85年に彼は数ヶ月後にロンドンからカナダに行きました。85年から2008年まで彼は宣教師として、そしてその後カナダの主任宣教師として奉仕していました。彼はまたこの期間中にカナダのアミールを務めたこともあります。2009年から16年にわたって米国を担当する宣教師として奉仕することができました。その後彼は病気になりました。彼はスイスに再派遣されましたが、彼は医師が健康のために私に重い仕事をしないようにアドバイスしたのだと書いて無期限に休暇を取りました。いずれにせよ、それから私は彼にこのように書きました。つまり、そのような状態があり、医師よりのアドバイスがある場合、自分の健康に気をつけるべきです。治った時に教えてください。またあなたに奉仕してもらいますと。しかし、彼の病気はどうしても増長し続けました。私が言ったように、彼は1985年にカナダに行きました。1986年に24エーカーの土地がベートル・イスラム・ミッションハウスのために購入され、そしてその後、そこが住居地にされました。多くのアハマディたちが彼の時代にカナダに移ってきて定住し、彼は彼らを大いに助けました。他の多くの人々には彼の恩義があります。彼はチャンダとタジニードのシステムをコンピューター化しました。トロントとカルガリーに2つの大きなモスクが建てられ、そしてまた他のジャマートにもセンターが設けられました。私はおそらくバンクーバーのモスクも彼の時代に建てられたかもしれないと思っていますが、いずれにせよこれらの2つの大きなモスクがあります。2003年、彼の時代に神の恩寵によってカナダのジャミア・アハマディアが開始されました。彼はまた北米の MTA 局の設立において素晴らしい仕事を果たしました。アッラーが彼のすべての行為を受け入れますように。彼の妻のアマトン・ナシールさんは述べます。私は26年間の結婚生活の中でナシーム・メヘディさんを
あらゆる苦痛の中で自分のパートナーとして見出し、非常に愛情深く敬意を表す夫であることを知りました。優しい父親であり、献身な兄弟であり、人類への同情を持ち、ヘラファットに従順で服従していました。彼は全能のアッラーを完全に信頼し、善良な人でした。それから彼の妻はさらに述べます。非常に無視無欲に人々に奉仕し、他の人を愛を持って扱い、ジャマートに対して何も聞いていませんでした。そして彼の前で誰もがそれをすることをあえてできませんでした。そしておもてなしが多くありました。ダルード・シリーフを暗唱することにとても注意を払っていました。彼女は言います。オムラを演じるために行ったとき、私が彼に何を祈ったかと尋ねたとき、彼は私がそこでダルード・シリーフを唱えていただけだと答えました。彼の娘のサディア・メヘディは述べます。私の父は非常に祈りに頼るものでした。彼女は言います。私が自分のために祈るようにリクエストしたときはいつでも彼は私にダルード・シェリーフを暗唱するように言っていました。どんなことでも彼に祈るように頼んだとき、彼はいつもダルード・シェリーフを暗唱するように注意を引きました。ある日、私は彼に、あなたがどんなことでもダルード・シェリーフを暗唱するように言うのだと言いました。したがって彼はダルード・シェリーフをよく暗唱するべきであると言って、最大の祈りがダルード・シェリーフそのものであり、それが受け入れられるならば、すべての祈りが叶えられるだろうということを説明していました。それからアスマン・シャリーフさんは述べます。メヘディさんは私の義理の兄弟でした。私は22年間彼を非常に近くから見ました。彼は非常に親切で思いやりがあり、愛情深い人でした。当時のカリフへの大きな敬愛を持っている人でした。彼の姉妹は述べます。彼がスイスでジャマートの宣教師を務めていたとき、アハマディアになっていたスイス人の女性が年次総会でラブワを訪れた際に、私たちの家に来て自分がナシン・メヘディさんの母親に会いたいと言いました。そしてまた私は非常に短い間にそれほど多くの言語を習得しためらうことなく説教に従事し、すべての主題について非常に流暢に話すことができるその賢い息子の母親に会いたかったのだと言いました。彼の義理の娘は述べます。彼は非常にダルード・シェリーフの重要性とそれによる祈りの受け入れの重要性について私たちに話していました。彼はこう語ったことがあります。かつて私が空港で列に並んでいた時、見ると私のパスポートが期限切れになっていることに気づきました。私はすぐにダルード・シェリーフを暗唱し始め、そのまま列に並び続けました。カウンターの係の人はパスポートを見ずに私を先に進ませました。彼の義理の息子は述べます。私が結婚して以来、彼はとても愛情深く親切に私を扱っていました。彼は自分の手でお茶を作ってくれていました。ファジャルの礼拝の後に私と一緒に座って聖クランの何かの説や事件について話し、それからその解説を提供し、そのようにして非常に微妙な方法で私たちを訓練していました。彼の娘のネワール・メヘディは述べます。彼が聖クランに注意を払うのがとても好きだと私はいつも見てきました。彼はコランの真の愛好家であり、注意深く研究し、その意味と教えを理解しようとするならば、あなたは全能のアッラーの能力の真を目撃し、聖コランの暗唱を楽しむだろうと常に私たちに促していました。彼女は述べます。彼はタハジャド礼拝を非常に定期的に捧げ、規律と楽の間は長く、彼の礼拝の状態は非常に感情的で感激がありました。彼はラマダンで聖コランの学習講演を手配し、非常に勤勉に講演を準備していました。他の人々も同じく書いたのです。聖コランの難しい言葉
の意味と解釈について説明し、人々が簡単に理解できるように、それらに似たような単語に言及していました。カナダのジャマートのアミールであるラール・カーンさんは述べます。彼がカナダの元アミール及び主任宣教師であったとき、私は1987年から長く彼と一緒に働いたことがあります。全能のアッラーは彼に多くの特徴を授けました。そして彼はそれらの特質をジャマートの奉仕のために費やしていました。全能のアッラーが彼に友達を作り、友情を育み、そしてジャマートの利益のためにこれらのつながりを利用する能力を与えたのです。カナダ社会のさまざまな部門を支持して彼らとの個人的なつながりを築き、そして彼らをジャマートに紹介しました。マシャッラ、彼はこの特徴が優れていて、関係を築いた人は誰でも、彼はその人との非常に良くて深い関係を持ちました。そして相手の人々もまた、この関係を維持しました。彼の死の時もまた多くの非アハマディアの人々が哀悼の意を表しました。それからラール・カンさんは述べます。神は彼にパキスタンと他の国々から来る人々と家族を導いたり助けたりする機会も与えました。彼はさらに述べます。マジリス・アムラのメンバーたちとの彼の接触は友好的でした。彼は言います。彼がアミールを務めていたとき、私はほぼ20年間彼と一緒に奉仕することができました。その間に彼は私に彼がアミールであるため、私が彼に従属していることを感じさせませんでした。むしろ彼の態度は私にとって友人のようでありました。次に、Dr. アスファンド・ダウドさんは述べます。ナシー・メディさんは2009年にオンタリオ勲章を授与されました。これは市民の誰かが与えられる州の最も重んじた名誉です。この賞はあらゆる分野での功績と卓越したサービスに対して授与されます。彼は言います。彼が米国に任命された時、かつて私は年次総会で彼に会いました。その時、彼は私に、あなたが今いる立場でできるだけ多くの人々に奉仕するべきだということをアドバイスしました。個人があなたのところに来るときはいつでも彼らを助け、決して断らず、彼らのためにあなたができることをするべきです。そしてまた、時々人々がはっきり言わないので、彼らの事情を知って、密かに彼らを助けるべきだと言いました。彼は言います。私はいつも彼が貧しい人々を助けているのを見てきました。そして必要者が恥ずかしくならないような方法で必要者を密かに支援していました。モラビシルツラであるシャクールさんは述べます。私の頭に刻まれていた彼のアドバイスの一つは次のようにあります。私がジャミア・アハマディアの初期の年であり、多分2年生でした。かつて私はアサルの礼拝の時、スリッパを履いてモスクに来ました。そこで彼は私にこう言いました。ジャマートのために生涯を捧げた人々は、あらゆる種類の状況のための準備を整えて家を出るべきです。なぜならば、何かが命令されたとき、すぐにそれを果たすように行くことができるからです。それと逆に、自分が家に帰って準備をしてくると言うべきではありません。精神的な準備に加えて、常に肉体的にも準備をしておくべきだと。同様に、アメリカのムラビシルサラであるファラサト・オマルさんは述べます。私のジャメア・アハマディアのためのインタビューがあったとき、メヘディさんは、もしアフリカへの宣教師として派遣され、地元の人々からの反対があるとしたら、自分の母親とカリファトル・マシーとの誰に最初に連絡しますかという質問をしました。彼は言います。私は考えた後、カリファトル・マシーに連絡すると答えました。そこでメヘディさんは、これに基づいて私はあなたの入学を進めていて、それが正しい答えだと言いました。
ミッションハウスのセクレタリであるカルネル・ディルダーさんは述べます。ナシーメディさんはカリフたちへの従順の精神が際立っていました。彼の業績の一つはピースビレッジの設立です。それは次のように設立されました。つまりカナダの年次総会がベトル・イスラム・モスクのフィールドで行われていた当時、隣接する農地の所有者は毎年集会の騒音が私を動揺させ、私が彼らの調理場の匂いが耐えられないと不平を言っていました。とにかくしばらくして政府がこの農地をゾーニングして住宅地に変えましたとき、ナシー・メディさんはこの一人の地主である女性が私たちを悩ませているのに、今度は多くの所有者になり、多くの儒教たちが入ってきた場合、問題になるのではないかと心配しました。したがって彼はイードの機会にジャマートの人々に、ここにすべてのアハマディたちが家を建て、アハマディアの人々がこの場所を購入した方が良いだろうというスキームを提示しました。人々がラベックと言ってこの主張に応答したので、アッラーの恩寵によってピースビレッジが設立されました。ムラビシルスラであるジーシャン・グラヤさんは述べます。無数の若者が彼によってトレーニングされており、今日このトレーニングの結果として、私たちは世界のさまざまな国でムラビシルスラとしてジャマートに奉仕しています。彼の訓練のおかげで私たちはヘラファトへの愛を学び、従順の精神が私たちの中に成長するのを見ることができました。同様にカナダのセクレタリー・オムレ・ハリジャであるアセフ・カーンさんは述べます。私が13歳でウォンに来ました。当時ミッションハウスの周りには約10人のアハマディたちがいました。当時私はジャマートについての知識がほとんどありませんでした。メヘディさんは私を息子のように扱い、私の先生になりました。バスケットボールをしたり、ジャマートについて私たちに教えたりしてくれました。私が成人になった時、さまざまな政治家と連絡を取るためのジャマートの仕事を私に任せていました。彼は同じように現在でも素晴らしい仕事をしています。彼は言います。私はこのすべての訓練を彼から受けました。アメリカのジャマートのアミールであるミルザ・マグフール・エフマドさんは述べます。彼は2016年にアメリカのジャマートの主任宣教師と副アミールを務めることができました。彼はアメリカで非常にうまく働きました。様々な訪問をしました。様々な州への訪問によって布教の仕事を効果的に始めようとしました。この間、個人はメディアやさまざまな社会を通じて米国でイスラム・アハマディアのメッセージを広めることができました。そしてまたメキシコでジャマートの設立についての本部からの指示に照らして彼はそこでミッションハウスを設けることができました。アメリカのセクレタリー・タブリーグであるワシーム・セイエッドさんは述べます。彼はすべての人との愛情と愛好の関係を確立し、このことに主導権を握っていました。彼はイスラム教の方針にすべての人を巻き込む方法を知っていました。アメリカに到着した後、彼は9月11日の毎年恒例の祝賀会をイスラム教の教えを広めるための効果的な手段にしました。そしてムスリム・ファー・ライフおよびモハンマド・メッセンジャー・オブ・ピースなど聖預言者の生涯についてのキャンペーンを開始しました。アメリカの56の大学でこのテーマについて講義が行われました。これらの講義に出席した人々にモハンマドの生涯という本が広くプレゼントされました。彼はまたムスリム・ファー・ロイヤリティというキャンペーンも開始しました。さまざまな大学で講義を行い、地方自治体のサークルと会合を開き、イスラム教の教えを強調しました。ハズラト・カリファトル・マシー・サリスはかつて
年次総会の際のスピーチで、スイスでのミッションハウスの努力において、ジャマートの紹介フォルダーの計画に関するメヘディさんの勤勉さに言及して次のように言いました。スイスの山に住む畜産の人々の3つの部族がいます。3つとも言語も異なります。彼らの1つの人数は2万8000人です。他のはそれよりも数が減っています。いずれにせよ彼は言います。偶然に書く言葉の2万8000枚のフォルダを出版しました。ナシーメディさんは私に相談した後、すべての家に8000枚のフォルダを配達しました。神が彼に報酬を与えますように、つまり地域のすべての家に届けました。したがってそこで大騒ぎになりました。2つの新聞が強い批判を述べました。そこで私は彼のためによく祈りができて何百万ものフォルダが配布されたと言いました。とにかくこれはハズラト・カリファトル・ムシー・アッサリスが総会で発表した短い報告でした。アッラーが彼を許しと憐れみをもって扱い、階級を高め、自分の最愛な人々の足元に彼に場所を与えますように、彼の子供たちや妻にも忍耐と勇気を与え、彼の善行をし続けるのを助けてくださいますように、彼が忠実さを持って人生を送ったことと同様に、彼の子孫もまた忠実さを持って人生を送ることができますように。次の言及はラブワの親愛なるモハンマド・アハマド・シャリムについてです。この子供は神のおぼしめしにより17歳で亡くなりました。インナリラヘワイナイラヘラジュン。ヒラファトへの献身さがあり、陽気で人気のある子供でした。金銭的な犠牲の主張にますます関与し、ジャマートや会組織のプログラムに定期的に参加していました。神の恩寵によりワシヤット制度に関与していました。その年齢で彼はワシヤット制度に関与しました。生存者には両親と2人の姉妹が含まれています。神がすべての人に忍耐と勇気を与えてくださいますように。3番目の言及は、故ラシード・アマドさんの妻であるサリマ・カマルさんについてです。彼女は5月16日に亡くなりました。インナリラヘワイナエレヘラジュン。神の恩寵によってワシヤット制度に関与していました。彼女の家族にアハマディヤが彼女の父親のチョドリ・モハンマド・シディークさんの母方の祖父であるマケリア出身のハズラト・モルビ・ワジルディンさんを通して確立されました。彼はハズラト・マシヘマウドのサハビであり、カンガラで校長先生を務めていました。彼女の父親のチョドリ・モハンマド・シディークさんは、モルビ・ファゼルの学位を取得し、ジャマートの敬虔な長老でした。長い間、彼はヒラファト図書館を担当することができました。彼はまた長い間アラブワのサダル・アムミとして奉仕することができました。モルビサヘブ、つまりサリマ・カマルさんの父親はまた、ハズラト・カリファトル・マシーサニの指示によって、ラブワの設立の際にテントを張って最初の夜をラブワで過ごす特権を得られました。個人はラブワで初期の教育を受け、タリムル・イスラムコレッジでアラビア語の修士号を取得しました。彼女は長い間さまざまな分野で奉仕することができました。1972年から82年までゼネラルセクレタリーとして奉仕することができました。82年から87年まで彼女はアマトルハイ図書館で司書として働いていました。87年から18年まで31日間、ミスバーという雑誌の編集者を務める機会があり、その間彼女は困難な状況にもかかわらず、ミスバーを非常にうまく管理しました。個人は非常に高潔で崇拝するもので祈る人であり、とても素朴な性格を持っていました。定期的なタハジャド礼拝に加えて、他のナフル礼拝、チャーシュトやイシラークの礼拝も定期的に捧げていました。
ಖಿಲಾಫತ್ ಅಹ್ಮದಿಯಾ ತೋನೋ ಓಕುನೋ ಸೇಜಿತುಸಾ ತೊಚು ಸೇಸಾ ನಿಮಿಚಿತಾ ಕಂಕೆಗಾ ಅರಿಮಾಶ್ತಾ ಇನೋರಿ ನೋ ಸೊಕುಮೆನ್ ವಾ ಕನಜೋ ನೋ ಜಿನ್ಸೆ ನೋ ಅರಾಯುರು ಮೆಂದೆ ಕಿವದತ್ತೆ ಇಮಾಶ್ತಾ ತೆನ್ಶಿ ನೋ ಯೋನಾ ಜೊಸೆ ದೇಶ್ತಾ ಮಿನ್ನಾ ನಿ ತಕ್ಸಾನ್ ನೋ ಐಜೋಗಾ ಅರಿ ದರೆ ನಿಮೋ ಹರಾओ ತಾತೆರು ಕೊತವಾ ಅರಿಮಾಸೆನ್ ದೇಶ್ತಾ ಕಮಿವಾ ಕನಜೋ ಓ ಯುರುಶಿತೋ ಅವರೆ ಮಿದೆ ಅತ್ಸ್ಕೈ ಕೈಕಿಯೋ ತಕಮೆ ಸೊಷ್ಟೆ ಕನಜೋ ನೋ ಕೊದೊಮೊ ತಾಚಿಮೋ ಕನಜೋ ನೋ ಝೆಂಕೋ ಓ ಶಿಸುಜುಕೆರು ನೋ ಓ ತಸ್ಕೆ ಮಸಿಯೋನಿ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر